学校給食がない夏休みの間を利用して新しいメニューを考え審査してもらおうという催しが今日武蔵野市で開かれました。この催しは小学校や調理センターで働く人たちが新しい給食メニューを考え実際に小学生やその家族に審査してもらうことでより美味しい給食を作ろうと企画され今年で3回目です。給食ってこんなにいろんなバリエーションがあったりこんないろんな思いを持ってただこうお昼ご飯作ってるんじゃないんだよっていうところですね。こちらから思いを伝える、それから給食を食べている子どもたちあるいは保護者の方の思いを聞くという双方向の時間を作ると。職員らは7つのチームに分かれ春先から準備してきました。ナスやしめじも子どもたちそんなに好きなものではないのでなんとか美味しく食べさせようっていうんでちょっと味付けに工夫をして、子どもたちはいただきますの挨拶で一斉に食べ始めました。食べながら審査表に感想を書いていきます。全部美味しかったんで一番美味しいって言われてもなんだろうちょっと困るな。イワシの唐揚げなんかってそれが一番美味しかったと思う。ちょっと辛いピリッとした感じの美味しい感じで良かったと思う。主催者は今回の審査結果をもとにメニューを改善し2学期の給食に出せるように頑張っていきたいとしています。全部美味しかったので一番美味しいと言われても困るというフレーズは家庭内でも使った方がいいフレーズですよね。そうですね、はい、そういう気がします、はい。